な。H だったのもしかしてここ、 H だったのもしかしてここ、 H だったのもしかしてここ、 You're hot like the old cable、 Yeah H だったのもしかしてここ、 YouTube。 はい、どうもボスです。皆さん前回の動画ご覧いただけましたか？前回の動画は久々のねローライダーの愛車紹介ですね。で、車めちゃめちゃ綺麗なんですけど、オーナーさんもね、やっぱストリーターっていうところに対して、こう、まあ、憧れと言いますかね、強い思いがあって、もうハイドロもね、4ポンプテンバテリーで、足回りとかフレームとかも結構やりやりで、走って曲がって止まれて、さらに遊べる車。で、見た目は結構綺麗だよっていうのを売りにしてる車なんで、ぜひぜひ皆さんね、ご覧いただければと思います。で、今回の動画は、またね、カイドウレーサーなんですけど、YouTube 界では結構有名な車だと思います。知ってる方もね、多いんじゃないかなと思うので、ぜひぜひご覧いただければと思います。それでは、ご覧ください。チェックイットアウト。はい。最近どう？オープニング言うの忘れてる？どうも、ゆいです。これ、テイク2です。テイク2？ はい。来たな。はい。来たぞ。来たよ。来た、某有名車両、うん、ようやくやっと撮れた、ようやく撮る日が来たぜ、うん、はい、来たな、これな、これな、 YouTube で見たことあるんだよ、うん、うちの YouTube じゃないやつだよ、ちょっとそうそう違うやつだね、誰の YouTube だかも覚えてないけど、そう、これ見たことある、来たな、あいやいや来た、行こう、お楽しみに、ということで、なんと3代目の愛車紹介は1985年のトヨタソアラでございます。某有名車両、はい、やってまいりました。あそこで、あれでああした有名車両ですよ。絶対みんな見たことあるよね。多分カイドウレーサー好きな人は知ってると思うだよね、うん、結構でもあれじゃない、なんか YouTube とか見てたらさ、車見てる系の人もね、なんか関連とかで出てきてそうだけどね。まあオーナーさんは変わったのでね、ちょっと紹介してもらおうと思います。早速じゃあお呼びしましょう。カリオくん、はい、めっちゃいっぱいいるんだけど、はい、オーナーのカリオくんでございます、はい、よろしくお願いします。内股では来なかった。金ちゃんでも来なかった。ヤジがすごいから。内股で走ってきたら、もうしばらくイベント行けないって言ってた。面目丸つぶれでね。ガヤがすごい。ヤジが。ガヤがね。ガヤがすごい。いっぱいいるのよ、ヤジが。ガヤいっぱいいるの。あの辺とかね。すごい。あの辺とか特に。まあ早速なんで、はい、紹介よろしくお願いします。はい、まあ、じゃあフロント、はい、もうね、情報量がさありすぎるやつじゃんか、多い、ね、多いあれだね、お気に入りポイント聞こう。あ、そうね、うん、はい、オーナーさんのお気に入りポイント、気に入りポイント、はい、色です、色、はいはいはい、カラーリングがお気に入りなんです、ね、はい、前回りで一番気に入ってる場所ってどの辺ですか。色です。ボンネットですかね。あ、ボンネット、はいはいはい、前回りでしょ、前回り、そう、うん、ボンネットですかね。まずさ、うん、いろいろ長いそうだね、いろいろ長い、顎も出てるし、そう鼻も出てるしみたいな、そうやっぱあれじゃない、元オーナーにガヤで説明してもらった方がいいんじゃない。もうなんか、なんだ、ここはこれでさーっつってガヤ入れてもらった方がいいんじゃない、うん、これすごいボソボソ言ってすごい後ろでログノーズでさーっつって、そう、ボネットと両フェンダー取り替えるとロングノーズになる。だから似た顔のやつがある、そういうことね、そういったキットがあるわけでございますよ、はいはいはい、うん、もうオーナーさんも拍手してたんで、うん、オーナーさんも拍手、さすがですね、かっこいいな、でもね、かっこよいよね、もうスケバンが覗き込んでるね、まあね、
じゃあ横行ってみる。横行ってみる。なんでマーキーのみたいな感じしたの。じゃあサイド行きますか。はい、はい、続きまして、はい、サイドの紹介になりますけども、だこれがさっき言ってたでしょ、きっとで、そうそうそう、あれだよって言ったやつね。フェンダーとボンネットとセットになってて、うん、交換するとロングノーズスタイルになるよって、するよって。最初からダクトもついてた。あそこのダクトもついてた。さっきの自作とは違うみたいよ。すごいですね。うん、便利。プラモデルみたいだね。まあ車はもう1分の1のプラモデルですから。あ、まあまあ確かに。カリア君もなんか渡るくんと一緒でちょっと借りてきた猫みたいな感じになって。普段とね、全然違うね。全然違う感じで。普段からね。普段からおとなしい、紳士的な感じでね。うるせえなあれ。うるせえねあれね。ガヤムね。ガヤムわーって言ってくるの。わーって言ってくるんだけど、カメラ向いた瞬間に。あっち行っちゃうね。なんか俺じゃないですみたいな感じでね、背中で語り出すやつがね。オーナーさん的にこの横でお気に入りな、横でお気に入り、やっぱラインですかね。ラインかな、はい。でも全体的にも塗装が一番そう、この色が好きですね。はいはいはい、雷みたいになってるもんね、サイドもね。こうやってボンネットスポイラー、サイドスポイラー、ボンネットスポイラー、コンチネンタルオートワークスサイドですね。横もサイドステップついて、で後ろもサバンがくっついて、サバンがくっついて、そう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 、玉作りレーシングって貼ってあります。玉作りレーシング、はい、あれ、うん、後ろからジロールプレゼント、ただ愛しいみたいですプレゼント、ちょっといいじゃん、それでちょっとあれだよ、座ってみて。お、いいねいいねいいじゃん、これ後で3枚にしよう。ね、うん、OK です。OK です。急にアイテム増えた。あ、アイテム増えた。後ろが多分、後ろの方も12時、これお、どっちが深いかね、さっきと。そうだね、いけますよ。1、2、3。あー、でもロンシャンの方が深いんじゃない。ロンシャンの方が深いかな。結構でもいい勝負だよ。うん、そうだね、ロンシャンの方が指一本、やっぱでもね、オフセット的には多分ほぼ一緒だと思う。うん、ロンシャンの方が本当気持ちちょっと深いかな。うん、3話でもありました。はい、深い。じゃあ後ろちょっと長いと思って、これがね、こちらがね、うん、この机みたいな机、はい、机、ここスポッと入ったら机みたいな勉強机みたいな、はいはいはい、このテーブルな感じってことね。そうです、形がね、はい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 、テーブルがくっついてます、はい、テーブルではない子供用勉強机これも FRP だよ。へー、ペニアイトじゃないからね。 FRP だから軽いです。とにかく軽い FRP です。なんかあの安村みたいな言い方してました。叩いてみて、このコマ軽い、どう、ちょっとわかんない、わかんない。あとはあのセブンパネがついてます、これね。はい、セブンパネ、セブンパネって何、セブンパネの延長だな。セブンパネとはあのなんかこのぐらいまでのやつ、セブンパネって、このぐらいまでの、うん、セブンパネですけど、延長をさらに延長した、セブンパネ延長、延長さらに延長、ダブル延長、ダブル延長、セブンパネダブル延長、もうお気に入りってことだそうです。お気に入りってこと、はい、割れてきちゃいそうだね。重くないの、軽そうだ、まあまあ重いんじゃない、これ雑貨倉庫、すごい、みんな振動で割れちゃうんだよね、倉庫の、これね、こうやって揺れたらなんか、そうそうそう、もう一回やってみて、そんなの、ね、何、何、もう一回やってみて、そう、こういうやつ慣れてる。危ねえな、凶器持って危ねえな、今日スケバンか、スケバンか、次リア行くぞ。はい、
続きましてリアの紹介でございます、はい。まあ、リアさっきちょっとサイトで言っちゃったから、うん、ねこの辺はさまあね、うん、でもあれエアロがついて、ね、マフラー入って、うん、エアロがついてマフラー入ってで便利だね。ああそういうこと。エアロついてマフラー入って、はい、下の方出て、これも延長してあるんだって。もうちょっと短いの。短い。短いね。ここの部分。この辺かな。ここでね。うん。でテールはスモークにして。そうですね。でナンバーは風の抵抗で曲がってしまう。そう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 。空気抵抗が。空気抵抗。そうそうそう。あるんでね。これは悪いですね。悪いよ。これは悪い車です。悪い。はい。動画見たでしょ。え？悪いよ。オーナーも悪いし、作った人も悪いもん。どうかな。ちゃんとした。ちゃんとした。ちゃんとした。でもこれが購入者なわけ。そうなのよ。やばくない？おかしな街だ。おかしな街。玉作り。本当に。これでオッケーですかね。おかしな町、玉作りってことで。じゃあ、あの中行きましょう。そうですね、はい、内装に行きましょう。内装は、あ、見て。おお、豪華版。なんかこっちもすごいのついてる。豪華版ついてるよ。絶対トラックについてたのはず、してきたよ。なんか、ゴーって言ってる。これが落ちました。ラブトね。はい。某Pさんから買ってもらった。ちょっと、そうですね。くっつきが悪いみたいな。当時もの新品は。スネヒットです。すごいこれ。灰皿みたい。社長室の。すごいのかそれ。褒めてるのかけなしてるのかが全然わかんない。褒めてる。これもきっと多分トラックとかのやつ。基本的にはそうよ。やっぱ職業柄。そう。職業柄。そういったアイテムを。そこそこ入手しておる。先輩から言ってもらってですね。なるほどね、はい、なんかはまあでもステアリングとシフトノブは延長されて、ね、あ、お花入ってないですね。泡袋の方ですね。はい、水中化ではない。そう、あと灰皿ね。灰皿ね、うん、今それもね、なんかすごい値段高いんだよこれ。そう、へえ。これなんかちょいちょいあれじゃない、コンチネンタルオートワークスさん車両にいない。結構だから昔は定番アイテムだったの、うん、でそれがなんか今跳ね上がってて、うん、新品でね1万5000円とかするの。とこなんて言っていいの。二人してとこっつって高くなってるんですよ。へえ、そんな高くなって。ちなみにこの車内でオーナーさん的一番のお気に入りポイントは、この天井が綺麗なことです。あ、確かに綺麗。これは各社さんに張り替えてもらいました。おー、はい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 、全部これと、これもおー、ファイターも綺麗だし、全体的にでもやっぱ綺麗。うん、綺麗ですね。中はまたね、オリジナルの状態なんで。そうそう、スピーカー当時ものですね。ですね。あーっぽいね。うん、お、今日は特攻服ないんですね。特攻かたしました。今日は特攻服は通下がってないみたいです。はい、です YouTube。 はい、ということで一通り愛車紹介終わりました。ありがとうございます。世に出てしまいましたね、いよいよ。ついにね。はい、ついにずっと撮りたかったのこれ。そう、もう有名車両だし、うん、みんなが、あれがね、あれがあれであれしてたんだ。ガヤがすげえな。ガヤがすごいね。ということで、まあこんな感じで終わりにしたいと思います、はい、皆さんご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくね。せーの、スペースバイビー。 UK 間違えたな。